総務大臣政務官の福田昭夫でございます。地元ということで本日は川端大臣に代わりまして祝辞を申し上げさせていただきます。本日ここに栃木市西方町合併記念式典が挙行されるにあたりまして一言お祝いの言葉を申し上げます。はじめに平成23年10月1日に栃木市西方町の合併により新栃木市が誕生いたしましたことに対し心よりお喜びを申し上げます。また西方町では大変なことがありましたけれど将来の発展を願い合併を実現された一市一町の町や議会議員の皆様をはじめ住民の皆様のご理解とご協力に対して深く敬意を表する次第であります。後ほど一市一町の合併に尽くされたご功労により表彰させていただく皆様は地域がより一層発展し住民の皆様がさらに暮らしやすくなるために将来を見据え合併の実現に向けて尽力されてこられたと存じます。そのご決意ご決断に改めて敬意を表するものであります。さて新栃木市は栃木県の南部に位置し大平山三鴨山といった風光明媚な山々、渡良瀬遊水地などの自然景観と渡良瀬川、渦間川、思い川などの河川を有する自然豊かな町です。また市の北部から東部にかけては関東平野に連なる平坦地が広がり、いちごや米などをはじめとする多彩な農産物が生産される県内有数の農業地帯であるとともに、首都圏と東北地方とを結ぶ東北自動車道、太平洋と日本海とを結ぶ北関東自動車道の結節点として今後さらなる発展が期待される地域であると承知をしております。特に投資においては佐野藤岡栃木津賀3つのインターチェンジを抱えております。加えて今度の合併にあたりましては津賀西方サービスエリアをスマートインターチェンジにするとそんな構想がありますます発展が期待されております。本日は栃木県知事もまた県議会の皆さんも多数おいででございますのでどうぞ鈴木市長さん鹿沼市と栃木県と連携を取りこのスマートインターチェンジ化を推し進めていただければと思っております。私も国会の議員の一人としてですぜひ協力をさせていただきたいと思っております。まあ4つのインターチェンジを抱えるということになると、まあ、私はこの新生栃木市は発展間違いのないそういう街づくりができるとそのように確信をいたしております。一市一町は古くから歴史や文化を共通にして強い結びつきを持ちまた行政面においても消防や公衆衛生などの業務共同で取り組まれるなど地域の共通課題に協力して対応してこられたと伺っております。この一市一町が新栃木市としてまちづくりの第一歩を踏み出されたことは誠に喜ばしい限りであります。もとより合併は手段であっても目的ではありません。この合併を契機として新栃木市がこれまで以上に質の高いサービスを提供できる行政主体となるとともに今後も引き続きまちづくりの主役である市民の皆様市議会市当局が一丸となって自然歴史地域人それぞれに生み出す流れが大河を作り悠久の流れが未来を築く新生栃木市の実現に向けて邁進されることを切に念願いたします。総務省といたしましても新栃木市の新しい街づくりを引き続きしっかり応援させていただきます。結びにあたり今回の合併の実現のためご尽力いただいた関係者の皆様に改めて深く感謝申し上げるとともに新栃木市の一層のご発展と市民の皆様のご繁栄ご健勝をご祈念いたしまして私のお祝いの言葉とさせていただきます。平成23年10月14日総務大臣政務官福田昭夫おめでとうございました。